昨年平成30年7月西日本豪雨災害で亡くなられた方々に謹んで哀悼の花火を捧げ、ご冥福をお祈りいたします。夏、宮島の夏の風物詩、日本三景宮島が送る光と音の幻想化、宮島水中花火大会。世界の大切な遺産、フランス北西部ノルマンディーの海に浮かぶモン・サン・ミッシェルとここ宮島、さまざまな共通点を持つことから観光友好都市として次の世代に残していくことを誓い合い、今年10年目の節目を迎えました。モン・サン・ミッシェルと宮島は時代を紡いだ歴史の中で共にある姉妹なのです。フランスと日本、遠く離れた海に浮かぶ2つの共通した人類の遺産。今宵は世界から守られた思考を紐解きながら未来へつなげる時といたしましょう。西風に天使の翼舞い集う、いつき守らぬ宮島とともに。
礼拝堂を建てるように。しかし悪魔にもてあそばれたとオペールは信じませんでした。再びミカエルは夢枕に立ちましたが、それでもオペールは信じませんでした。しびれを切らした大天使ミカエルはオペールの頭に指を触れました。大音響とともに稲妻が頭を貫く夢。愕然としてオペールは大天使ミカエルのお告げを信じ、いよいよ天をつく礼拝堂が建立されたのでした。はるか昔、西洋と東洋、遠く離れた地での神の導く長い歴史の始まりでした。Thank you.
第1声、男性詩と神のひねりでした。